お客様満足のナンバーワン 100% 新車感 100% 新車感国内全メーカー新車最安値に挑戦中。販売エリアは日本全国。年間販売実績約1700台、リピート率驚異の 50% 超え。お客様生の声ホームページに公開中。 100% 新車感。いつも新車館チャンネルをご覧いただきありがとうございます。 100% 新車館つくば地方店の高井です。本日もよろしくお願いいたします。はい、弊社ではですね、新型コロナウイルス感染症に伴うガイドラインに沿った、営業を実施しております。ご来店が難しいお客様ですね、のためにですね、オンライン商談システムの方、ご利用させていただいておりますので、こちらもですね、ホームページに詳しく、掲載の方させていただいてますので、よろしくお願いいたします。ご自宅のパソコンもしくはお手持ちのスマートフォン、タブレットですね、こちらから簡単に、ご商談の方可能となっておりますので、なかなか忙しい方とかもですね、ぜひぜひご利用いただければと思いますのでよろしくお願いいたします。またですね、お客様同士のですね、接触を避けるためにもですね、混雑避けるためにもですね、ご来店のお時間、ご予約ですね、こまめにちょっといただいておりますので、ご来店の際はご予約ですね、いただけるとスムーズにご案内できるかと思いますのでよろしくお願いいたします。はい、本日ですね、ご紹介させていただくお車ですね、トヨタのランドクルーザープラドになります。で、グレードの方がですね、こちらは 2.8TX の L パッケージの7人乗りになります。で、なおかつですね、先日発表されたですね、特別修車、ブラックエディションになります。はい、まあちょっと今回はですね、ブラックエディションどこが特別装備特別使用車になっているのかですね、私の説明交えながらですね、ちょっとご紹介させていただければと思いますのでよろしくお願いいたします。はい、そしたらカメラさんすいません、正面からまず撮っていただいて、まずこちらのメッキの部分ですね、メッキパーツ、こちらが、漆黒メッキになっております。漆黒です。ここもちょっと細かいところですけど、ここの縦のラインのメッキパーツも漆黒メッキになっております。まあ、通常のモデルだと普通のシルバーメッキというか通常のメッキ塗装という形になってますので、漆黒メッキかなり印象変わってくるかなと思います。はい、であとですね、こちらフォグランプついてるんですけども、こちらのフォグランプの周りのですね、フォグランプガーニッシュですね、こちらも専用の特別仕様の特別修車専用のですね、ガーニッシュになってまして、こちらもブラック塗装がされたガーニッシュ装着されてます。はい、ちょっと今回ご紹介させていただくボディカラーがですね、ブラックのボディカラーになるので、ここのフォグランプのベゼルのガーニッシュの部分ですね、ちょっとこちらは分かりづらいかなと思うんですけども、ブラック塗装のガーニッシュとなっております。フロントもですね、やっぱりブラックに漆黒メッキのパーツですね、こちらがこう映えるというか、ブラックで統一されてて非常に素敵な一台かなと思っております。はい、おすすめの組み合わせはやっぱりボディカラー黒に漆黒メッキの組み合わせが一番かっこいいんじゃないかなと思います。はい、そしたらですね、ちょっとぐるっと一周また回っていただいて、でこちらですね、アルミホイールも、ブラックエディション専用のアルミホイールとなっております。こちらは18インチのアルミホイールですね、ブラック塗装されているホイールという形になります。はい、
ですね、多分結構ご存知の方、お気づきの方結構多いんじゃないかなと思うんですけども、まあおそらくですね、あのこちら中期のランドクルーザープラドの、最上位グレード TZG のアルミホイールと似たようなデザインのホイールかなと思うんですが、まあ、詳しい方なんかはすぐピンとくるデザインかなとなっております。ただまあ中期のデザイン TZG のデザインだと普通のシルバー塗装の色になってますので、またブラック塗装になることでですね、印象もかなりガラッと変わってくるかなと思います。はい。でこちらドアミラーですねのカバーなんですけども、こちらもブラックエディションの場合だとブラックの塗装になっております。ただボディカラーがですねブラックなので、まあドアミラーもブラックということで、ちょっとこちらは分かりづらいところではあるんですけども、まあ仮にボディカラーが白、ホワイトですね、ホワイト系の車だとこちらは黒になりますので、ちょっとこう白と黒とのですねコントラストが、はっきり分かるかなと思います。あとこちらですね、こちらもピアノブラック、ブラック塗装のですねルーフレール専用のルーフレールついております。結構ラブ4なんかでも使ってるような形のルーフレールですかね。はい。まあ、またですね、通常のメーカーオプションのですねもうちょっとこう高いデザインのですね、ルーフレールっていうのもご注文時にお選びはいただけますので、まあ、どちらかお好きな方ですねお選びいただければと思います。仮に結構ね荷物とかキャリアとかをつける方なんかだったら今まで通りの、ルーフレールですねつけていただいた方がおすすめかなと思います。はい。あと後ろですね、やっぱり、まあ、アルミホイールもですねこう黒ブラック塗装でボディも黒だとですね非常にやっぱり統一感があってすごいかっこいいなっていうところで、私もちょっと準備しつつですね、惚れ惚れするお車かなと思います。これだったらなんかカスタムする必要もなくですねこのままもう乗れるかなと思います。はい。であとですねバックドア、こちらのバックドアなんですけども、こちらのバックドアガーニッシュですね、こちらも、フロントグリルのパーツ同様ですね、漆黒メッキのパーツ使っております。ちょっと多分カメラ越しに見るとちょっと分かりづらいかなと思うんですけども、結構肉眼で見ると通常のメッキよりもですねブラック感が増してる、メッキになってるかなと思います。まあ通常のモデル同様ですね、このランドクルーザープラドっていう、文字も浮かび上がってますので、かなりかっこいい仕様になってるかなと思います。はい。で、ちょっとですねあと中インテリアなんですけども、まあ、2点ほどですね専用の特別使用者ならではの専用の仕様になってますので、ちょっと中ご案内したいと思いますので、私ちょっと運転席乗り込みますので、カメラさんですね、助手席回っていただければと思います。一応ですね、車内の方は基本的な作りというかですね、は同じでございます。ただですねこちらシート、ちょっとビニールかぶさってるんですけども、シートですねこちらは、ブラックの一色という形になります。ただ通常の TXL パッケージベースになってますので、通常のモデルだと、ニュートラル、ご注文時にですねニュートラルベージュもしくはブラックの2色の中からお客様の方で お好きなお色ですねお選びいただけるんですけども、こちらはもうブラックエディションになりますので、ブラック一色の統一
という形になっております。はい、であとですね、こちらのフロントのセンタークラスターパネルって言うんですけども、こちらのところがですね、ちょっと分かりづらいかもしれないですけども、こちらが、ブラック塗装の仕様となっております。まあ、ちょっとしたこういう小物入れ、あとはドリンクホルダー、カップホルダーですね。あとシフトパネルのところのパネルですね。通常のモデルだと皆さんご存知だと思うんですけども、シルバー塗装されたものになってるんですけども、まあ、ちょっとブラック塗装されてツヤツヤした感じも出てますし、はい、結構高級感あっていいんじゃないでしょうか。はい、まあ、基本的な作りは同じですので、はい。であとですね、後ろのパネルになるので、ちょっと後ろもご案内します。でこちらの、まあ、センターコンソールですね、こちらの、エンドパネルっていう、正式名称だったエンドパネルっていうみたいなんですけども、こちらのパネルもですね、通常はシルバー塗装になってるんですけども、こちらがブラック塗装されているような形ですね。ちょっと分かりづらいかなと思うんですけども、ブラック塗装されております。はい、こんな感じでございます。はい、ありがとうございます。どうでしょうか、ブラックエディション。まあ、新車館チャンネルでもですね、おそらく初めてのご紹介となる、1台となっているかなと思いますので、まあ、お車ブラックエディションですね、ご検討していただいている方のですね、ご参考にしていただ、ぜひご参考にしていただきたいなと思っております。またですね、ホームページの方にも特選即納車という形でですね、新車館でもお得なパッケージングの商品ですね、ご案内もさせていただいてますので、ぜひぜひ新車館のホームページもですね、チェックしていただきたいなと思っております。まあ、私は本当このちょっとうちにもですね、パールホワイトパールクリスタルシャインのですね、ブラックエディションも入庫してきたんですけども、やはりこちらのボディカラー202のブラックエディションの方がかなり逆に黒があえて引き立つようなデザインになってて、個人的にはブラックおすすめの一台となっておりますので、ぜひぜひですね、ご参考、ご検討のご参考にしていただければと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、以上となります。またですね、どんどん新しい新型の車特別仕様車等ですね、入ってきましたら随時、配信ご案内していきたいと思いますので、引き続きですね、新車館チャンネル、この動画見ていただいた方ですね、いいねボタン押していただきたいのと、引き続きですね、チャンネル登録していただいて、ご視聴のほどよろしくお願いいたします。本日はありがとうございました。